今日はかき揚げを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、かき揚げを作っていきたいと思います。一番ね、ベーシックなかき揚げを作っていくんですけれども、べちゃっとした仕上がりにならない方法や揚げ方のコツなどを詳しくご紹介していきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにかき揚げの具材の材料をご紹介します。材料はこちらです。玉ねぎ、椎茸、人参、長ネギ、三つ葉、冷凍のむきエビ。具材はこちらの材料を使って作っていきます。まずエビに関してなんですが、こちらはですね、今回手軽に冷凍のむきエビを使用していきます。こちらは冷凍じゃなくてもね、普通のむきエビや、あとはね、通常のエビを使っていただいても OK です。お好みのものを使用してください。そしてその他の具材などはですね、こちらはお好みのものを入れていただいて大丈夫です。それでは続いて衣の材料をご紹介します。材料はこちらです。薄力粉、お水、料理酒、マヨネーズ、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。まず衣なんですが、今回ね、料理酒とマヨネーズを加えていきます。こちらの2つを加えるととてもサクサクな仕上がりになります。作り方にね、ポイントがありますので、そちらは後ほどご紹介していきます。それでは続いて天つゆの材料をご紹介します。材料はこちらです。お水、お醤油、みりん、だしの素、こちらの4つの材料で作っていきます。だしの素に関しましては、こちらはカツオのだしの素を使用します。もしね、ご自身でだし汁を取っている場合は、だしの素は入れずにお水の量をだし汁で代用して作ってみてください。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それではね、作っていきます。まずはじめに冷凍のむきエビを解凍していきます。器にお水を入れて、ここに塩小さじ1杯ほど入れてください。こちら分量外です。お水の量はね、だいたい 200ml ぐらいでいいかなと思います。そしてよく混ぜます。塩を溶かしてください。冷凍のエビを解凍させるときは、塩水で解凍していただくと、エビが縮みにくくなってプリッとした仕上がりになります。ではここにね、冷凍のエビを入れてください。そしてこのまま解凍させます。季節にもよると思うんですが、30分から1時間ぐらいで解凍できると思います。それでは続いて衣を途中まで作っていきます。衣の水分なんですが、冷たい状態にしていただくとよりカリッと仕上がりやすくなるので、この工程は最初に行って使うまで冷蔵庫で冷やしておいてください。では作っていきます。まずマヨネーズですね。こちらを入れて、マヨネーズを入れたら料理酒を少し加えてください。そしてマヨネーズがダマにならないようにしっかり混ぜましょう。このように緩くなったらまた少し加えます。そしてよく混ぜます。料理酒ぐらいシャバシャバになったら残りの料理酒をすべて加えてください。そしてよく混ぜます。このようにね、ちょっとずつ料理酒でなじませていただくことで、マヨネーズがダマになってしまうのを防ぐことができます。そしたら続いてお水を加えます。そしてよく混ぜましょう。はい、よく混ざれば OK です。そうしましたらここにラップをして、このまま冷蔵庫で使うまでしっかり冷やしておいてください。薄力粉はですね、使う直前に加えていきたいと思います。こちらの薄力粉に関しても同様にラップをして一緒にね、冷蔵庫で冷やしておいてください。それでは続いて天つゆを作っていきます。まず小鍋にお水と、あとはみりん、そしてだしの素を加えてください。これで火にかけます。火加減は中火です。このまま一度沸騰させてください。お醤油はですね、沸騰させるとお醤油の香りが変わってしまいますので、お醤油は後から加えるようにしてください。時折混ぜながらね、加熱しましょう。はい、沸騰しました。沸騰したら15秒ぐらいですね、このまま沸騰させてください。そしてみりんのアルコールを飛ばしていきます。これで15秒ほど経ったら火を止めて、そしてお醤油を加えます。これで混ぜましょう。天つゆはこれで完成です。こちらは粗熱を取って冷ましておいてください。それでは具材を切っていきます。まず玉ねぎですね。こちらは繊維に沿ってだいたい7mm幅ぐらいで切っていきます。
1センチよりもちょっとね薄めですね。そして芯の部分は切り落としてください。そして切り終わったら少しねパラつかせておきましょう。玉ねぎはこれで OK です。続いて長ネギを切っていきます。こちら白っぽい部分と、あとは少しね青い部分を入れてみてください。そうするとね彩りが良くなります。そしたらまずこちら上の部分に切れ込みを入れて、そしてこのように広げてください。あとはこちらを細切りにしていきます。このように細切りにしてください。切ったものはねどんどんボウルの中に入れていきましょう。こんな感じです。そしたら白い部分はまず半分に切って、そしてこの中心部分を一度取り除いて、この周りの部分をですね細切りにしていきます。ちょっと長さがある時はですね斜めに切ってみてください。こちらも同様に切っていきます。はい、表面の部分はこのように切ってください。この中心部分ですね、こちらも同じように斜めに切っていきます。はい、これで OK です。続いて椎茸ですね。こちらは軸をまず切り落としてください。そして薄切りにします。こちらはだいたい5ミリ幅ぐらいで切ってみてください。軸の部分はですね、先端部分が乾燥してちょっと硬くなってるので、その部分は切り落として、あとはね薄切りにしてください。椎茸はこれで OK です。残りも同じように切ってください。それでは続いて人参ですね。まずこちら皮を剥きましょう。はい、そして皮を剥いたら薄切りにしてください。この時手を怪我しないように注意してください。はい、で薄切りにしたらあとはね細切りにしていきましょう。はい、人参はこれで OK です。続いて三つ葉ですね。こちら根元をまず切り落としてください。この根元部分にね結構土が残ってたりするので、こちらはね切ってからしっかり一度洗ってください。はい、そして水分を拭き取ります。そしたらですね、この葉の部分をまずね切り落としてください。手でね簡単に取れるので手でやっていただいて大丈夫です。この茎の部分と葉の部分で分けてください。そしたらこの茎の部分ですね、こちらだいたい 2,3 センチ幅で切っていきましょう。茎の部分はこのように切ってください。続いて葉の部分ですね、こちら適当にざく切りします。こちらあんまりね細かくしなくて OK です。葉の部分はこのように切ってください。はい、続いてエビですね。もうねこちら解凍されたので一度さっと水洗いしてください。はい、そして水洗いしたらペーパーでねしっかり水分を拭き取りましょう。もしね背わたがある場合は背の部分に切れ込みを入れて、そして爪楊枝などで取り除いてください。はい、そして取り除いたらだいたいね1センチ幅ぐらいでぶつ切りしましょう。ちょっとね今日エビ少なめなんですが、もうちょっとね多めにしていただいても OK です。これで具材の準備が終わりました。そしたら一度ねこの具材をよく混ぜましょう。はい、このように混ぜてください。そしたらここに薄力粉を振りかけます。そして全体によくね薄力粉を絡めておきます。そうすることで衣がね剥がれにくくなります。具材全体に回るようにしっかりねまぶしてください。具の準備はこれで OK です。それではね衣を仕上げていきます。ラップを外してください。そしたらですね、まず薄力粉をね1/3分の1ほど入れてください。そしてこのようにね大雑把に混ぜていきます。そうすることで薄力粉のグルテンが抑えられてベタつかずにカリッとした仕上がりになりやすくなります。だいたい馴染んだらまた1/3分の1加えます。3回ぐらいに分けて混ぜましょう。また加えます。最後ですね、これでざっくりねこのようになじませていきます。混ぜるというよりかはなじませるイメージですね。はい、もうねこのぐらいで OK です。ちょっとねダマダマが残ってるぐらいですね。このぐらいに仕上げてください。そしたら今から揚げていくんですけれども、このねかき揚げの具材はですね1個ずつね衣をまぶしていった方が余分な衣がつかなくなってカリッとしやすくなるので、ちょっとちっちゃめの器に1つ分の具材を入れてください。
大きさはねお好みで OK です。そしてここに衣を入れます。かけるイメージですね。そして混ぜましょう。だいたい大さじ1杯から2杯ぐらいでいいと思います。全体に衣が表面につくぐらいですね。このぐらいまぶしてください。それでは油で揚げていきます。フライパンの底から 1.5 センチぐらいの油を用意してください。そして火にかけます。今回はね170度ぐらいで揚げていくので、だいたい170度ぐらいになるまで一度油を温めます。はい、それではね適温になったので揚げていきます。目安としては衣をね落とした時に1秒ぐらいでねスッと衣が上に上がってくるぐらいですね。このぐらいになってれば OK です。揚げる時のポイントなんですが、具材を入れたらですね一度お箸でフライパン全体に具材を散らします。そして散らした後にこういった網とあとはフライパンの縁を使って形を整えていきます。ではねやっていきます。まずこの中にね具材を一度にね入れてください。そしたらお箸でね空気を入れるように散らします。散らしたら網とあとお箸で具材を寄せていきます。あとはフライパンのね縁を使って形を整えます。ちょっとねこの蒸気が熱いのでやけどしないようにね注意してください。こんな感じで寄せます。このようにしていただくとこのかき揚げの中まで油が入ってって全体的にねすごくサクサクな仕上がりになります。1分ぐらいするとねちょっといい感じに固まってくるので、いい感じに固まってきたらお箸でね一回グッと寄せてください。そうするとねばらつきなく仕上げることができます。あとはこのようにうまくねお箸とこの網をね使ってやってみてください。この網の裏側をね使っていただくとこの手の位置がちょっと離れるので熱くなりにくいと思います。ちょっとねこのようにくるくる転がしてみてください。ちょっと押さえつけるイメージですね。ある程度ね形が整ったなと思ったらもうこのままね固定して揚げていきましょう。あとはこうやってねお箸を離しても形が整ったら裏返してください。よいしょ。そしてまたね片面も揚げていきます。裏返したらねちょっと緩くなりやすいのでちょっとお箸で押さえてあげてください。あとはね両面カリッとするまでですね揚げていきます。だいたいトータルで3分から4分ぐらい揚げていただくイメージでいいと思います。はい OK です。火を止めます。このようにね全体がサクサクに仕上がってます。そしたらこちら取り出します。油切りする時なんですがこのように立てかけていただくとこの下の面とね接着する部分が少なくなってべちゃっとしにくくなります。なので油切りする時はちょっとね立てかけて油切りしてみてください。でねもう一個ね先ほどもちょっとお伝えしたんですがこの網の使い方のポイントをご説明していきます。さっきはね網の内側を使って寄せてたんですけれどもこれだとね手が油の上に来てちょっと熱いのでこれを裏側にしてこの裏面を使って寄せていただくと手がね熱くならないのでそのやり方をねご説明します。じゃあねまずこの中に入れます。入れたら散らします。これはさっきと一緒です。だいたい5秒から10秒ぐらいですね。散らしたらこちら内側を使って寄せます。あとはお箸を使って寄せます。こうやるとね油の上に手が来なくなるので熱くなるのをね防ぐことができます。あとはこうやってお箸と裏面を使いながらくるくる回しながらね揚げてみてください。さっきみたいにこうやってね内側でやろうとすると結構熱いのでね注意してください。はい、このように綺麗に揚がりました。それではね残りも同じように揚げていきます。はい、全部ねかき揚げが揚げ終わりました。今回ね直径10センチぐらいのかき揚げが3個作れてます。厚みがだいたい1センチぐらいのかき揚げです。こちらは目安にしてみてください。それではこのまま3分ほど油を切ります。はい、これでかき揚げの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにね中心部分もあとは全体的にすごくサクッとした仕上がりになってます。裏面もサクサクな仕上がりになってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。それでは天つゆにつけていただきたいと思います。いただきます。
かき揚げ全体が中までサックサクです。美味しい。玉ねぎもねすごく甘いですね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のかき揚げのポイントです。まず具材に関しましては、こちらはねお好みのものを入れて作ってみてください。まず衣についてのポイントです。今回衣の中にマヨネーズを加えてます。このマヨネーズを加えていただくととてもサクサクな仕上がりになります。そして作る時なんですけれども、まずはじめにマヨネーズに少しずつ料理酒を足して伸ばしてください。一度に料理酒を加えてしまうとマヨネーズがダマになってしまいますので注意していただけたらと思います。そしてその後ですね、しっかり混ぜて、あとはお水も加えて混ぜたら薄力粉と一緒に使うまで冷蔵庫で冷やしておいてください。そうすることでより衣がサクサクになりやすくなります。薄力粉に関しましては衣をつける直前に3回に分けて加えるようにしてください。さらにですね、薄力粉は混ぜすぎるとこのかき揚げは特にねボテッとした仕上がりになってしまいますので、少しずつ加えてなじませるようにね菜箸でつつくイメージで混ぜてみてください。そして具材に関しましては適当な大きさに切っていただいて、そして薄力粉を全体にまぶしておいてください。そうすることで衣が密着しやすくなります。今回ですね、長ネギなんですけれども少し青い部分も入れてます。そうすると彩りも良くなると思います。そして衣をつける時のポイントなんですが、小さめのボウルに1回分の具材だけ入れて、そして衣を大さじ1杯から2杯ほど入れてなじませてください。そうすることで衣のつけすぎを防ぐことができてサクッと仕上がりやすくなります。そして揚げる時のポイントです。こちらがね一番ポイントかなと思うんですが、まず衣をつけた具材をフライパンに入れてください。そして入れたらすぐに菜箸などで具材を散らします。そうすることで具材全体に油が回ってサクッとした仕上がりになります。だいたい5秒から10秒ほどですね散らしていただいて、そうしましたらすくい網と菜箸とあとはフライパンの縁を使って形を整えてください。でね、1回目はねこのすくい網の表側を使ってね寄せたんですけれども、そうやってしまうと油の上にね手が来てしまってすごく熱いので、すくい網のね裏側を使っていただくと手がフライパンの外側の方に来るので手が熱くならずやりやすいと思います。ただですね、揚げ物をしている時はですね油跳ねややけどに注意してやるようにしてください。そしてフライパンの縁などを使ってかき集めてるとだんだん形が整ってきますので、お箸を離した時に形が崩れなくなったら裏返してください。あとはですね、両面カラッとするまで揚げていただけたらと思います。そして今回の分量でね3つ作ってるんですけれども、こちらは大きさによって変わってきます。今回私は直径10センチで厚みがだいたい1センチぐらいのかき揚げになってます。この大きさや厚みはお好みでやってみてください。そして油を切る時なんですけれども、立てかけるようにしていただくと油がね溜まりにくいので、油切りする時は縁の部分に立てかけてみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はかき揚げを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。